こんばんは、ピン芸人アポーです。いやーね、今は2023年ですよね。だから2014年の多分5月放送分まで多分千葉テレビで、ね、冠番組、まあ自腹ですけどアポ TV やったんですけど、それが終わってから、まあ、終わってからっていうか、まあその時にボクシングで金メダルを取ろうっていう企画をやってたんですよ。結局ボツになっちゃったんですけど、まあ、最終的にはまあいろいろあって帝拳ジムの会長さんが千葉テレビに怒鳴り込みに来て、自分が責任取って辞めたっていうのもあるんですけど、まあボクシング、その後も一応ボクシング自体は、中途半端は良くないと思って2年間きっちりやったんですけど、まあボクシング自体も結局オリンピックに行けな、まあそのまあいろいろあるんですけど、まあ正直なところ言うと、まあ網膜剥離寸前でちょっとドクターストップで、まあ本当はやめたんですよね、そこ本当は。あとはまあコロナで、どっちにせよまあオリンピックが開かれないっていうのもなんとなく聞いてたんで、まあそれもあってのまあですね、まるまる2年間ボクシングやってやめて、網膜剥離寸前で、もう今も正直いつ網膜剥離になってもおかしくないらしいですけど、まあ前は結構ちょこちょこ眼科行ってでやったんですけどね、まあなんとかギリギリ網膜剥離にはなって、まあ兆候が見られたらすぐ来てっていう感じでお医者さんには言われてますけどね。まあその後、まあ帯状疱疹みたいなんで、帯状疱疹、そうっすね、なんか2年か、丸2年ぐらいですか。いやー、結構きつかったね、あの時。だからその間期間含めて結構お笑いやってなかったんですよね。合わせてなんだかんだで丸々4年ぐらいですか、4、5年ぐらいずっとやったり、まあ、やっぱ帯状疱疹なんてできないですよ。まあ仕事はまあ隠し隠し、もう痛みに耐えながらやってたんですけどね、まあ裸芸なんでね、基本まあとてもやれるような状況じゃなかったっていうのもあるんですけどね。まあで、まあ結局ねえ、アポ個人事務所も廃業して、廃業届出してみたいな、まあいろいろありましたけど、まあ結局入れる事務所もなくてみたいな、ねえ、もうおっさんなんで入れないみたいなんで、ねえ、お笑いファイトクラブやらさせてもらえるところやっと見つかったんですけど、まあ深夜枠っていうかもね、毎週土曜日でも深夜枠っていうこともありつつも、まあコロナの影響はまああったりなかったりかわかんないですけど、まあ厳しくて、まあお客さんね、なかなかまあ深夜に呼べないっていうね、風俗街になかなかまあ厳しいですよね、ショーパブに呼ぶには難しいっていう。なかなかまあね、まあ俺がね、こんな小汚い初老のおっさんじゃなくてアイドルのね、若い姉ちゃんだったらね、来てくれたのかもわかんないですけど、こんな小汚いなんかね、来ないっすよね、普通で考えたら。まあでもまあ、そのまあお笑いファイトクラブの原型っつうもなんとなく、まあできたんで、まあね、お店で、まあ、店長やオーナーや他の皆さんのね、アドバイスなどいただいて、まあそれをきっかけでね、客を呼べないってことで、路上ライブでなんとか呼べないかっていうことで路上ライブやりたのがきっかけで、今路上ライブ毎週やるようにもなったんで、まあそうですね、お笑いファイトクラブがちょっと今ね、休止せざるを得ないですね、人件費の問題でね、やっぱね、お客も呼べないのにね、やってもしかね、お金、というかまあ人件費払えないんでね、そういう関係で、まあ結局路上ライブのみやってるみたいな、結局自分が有名になったらお店お客さん呼べるのかもわからないですけど、なかなか厳しいっていう、まあだから第2のまあファイトクラブちょっとまあなんとかやって、まあやるしかねえわな、まあ1回しかないんでね、人生ね。